じゃあ、じゃあグランピーです。です。さあ、先日 Google マップにない橋っていう動画でですね、竹の下が、ペインターの竹の下がですね、走りに行ったんですよ。で、その時に乗ってたのがこのサーリーのブリッジクラブという自転車だったんですね。で、結構も楽しくて、河川敷を走ったり、岩のあるところに降りたり、いろいろ行っとったんですけど、もうちょっと軽く、早く漕ぎたいという、要望があったんです。そうですね、なんかついていけないっていう、ついていけない、いけなかったって言ってましたね。そうですね、もう一人行った西上が、はい、キャノンデルの E バイク行ったのかな、はい、で、本当はついていけるはずの足を持つ男が男が、もうちょっとこうついていけなくてですね、はい、軽くしたいということで、じゃあ考えていこうかっていうのが今回の動画です。で、もともと完成車の状態で、使ってるんですけど、これついてるのが WTB のトレイルボスですね。トレイルボスです。もうマウンテンバイクだですね。完全な、もうゴリゴリのトレイル系ですかね。はい、トレイル系ですね。じゃ、これをまず足回りということで、はい、まあ、このタイヤを変えるあたりから、そうですね、まあ、軽く走るわけがないっていうタイヤですからね。なるほど。まあ、この状態やったらオフロードもまあまあいけちゃうよという感じなんですけど、うんうん、はい、E バイクについていこうとするとちょっとしんどいと。ちょっとしんどい。っていう感じです。で、そうしたら、はい、候補のタイヤをいくつか持ってきたんで、はい、その前にこれ今どういう状況なのかをもう一回、そうですね、タイヤが、WTB のトレイルボス、はい、で、ホイールがこれ純正ですよね。これ純正で、確かですね、ハブノバテックなんですけど、特に名前は書いてないです、はい、で、リブが WTB の、STI29 と、うん、よく見るやつですね。よく見る、もう定番の頑丈なやつ。チューブレス TCS なんでチューブレス仕様ですね。ああ、そうですね、リムはチューブレス仕様で、で、タイヤはチューブレスじゃない、ない可能性が高い。チューブ入ってるっぽいですね。はい、あ、今チューブ入りですね、はいはい、タイヤ自体もチューブレス対応してないですよね、確か。そうですね、特に表記がないので、もしかしたらこれは完成車用にこう作られたやつかもしれないですね。うん、なるほどっすね。という感じ。はい、で、一応ギアがですね、はい、前が 30T。 おお、ちっちゃい。ブリッジクラブって結構ギア大きいものまでフロントいけるんで、うん、まあ、このあたりもタイヤ変えたら考えてもいいかもしれないですね。そうですね。後ろが？後ろはですね、まあ、これこの大きさやったら、これ10速ですっけ？10速ですね。隙間が多く見えて。はい。50T か51かありますね。そうですね、ちょうど表記が見えないんですけど、 50ぐらいありそうですね。シマノだと多分51ですね。おお、じゃもう結構、あ、51とか出ますね、一番大きいの。なるほど、まあ、どこでもいけそうな感じですね。どこでも大丈夫ですさあ、はい、じゃあこれを変えるなら足回り、まあ、一番コスパがいいのがやっぱタイヤっていうところですかね。そうですね、まあ、走りを軽くしようと思えば、はい、ホイール周りをどうにかするのが一番効果的という。なるほど、感じですよね。じゃあ、まあ、27.5 で探した結果、はい、まあ、この辺りからいきましょうか。それいきましょうか、はい、じゃん、じゃん、これ書いたらどうかなと、はい、シムワークスのスーパー闇タイヤ、はいはい、です。これノブが低い、ノブが低いです。ブロックタイヤでもノブが低いやつですね。そうですね、これもともとクロスカントリー系のタイヤですかね、はい、ドライバープロゴ。ああ、そうですね、ですね、のパナレーサーのタイヤを、お、ライトがちょっと待ってください、光りましたはい、で、まあ、今のが完全にこうトレイル系なんで、それをこう黒缶系のタイヤにするだけでもちょっと変わってくるよという感じです。うん、なるほど。でサイドが結構こう頑丈な、うん、こういう厚みがあるものなので、はい、まあ、ちょっとトレイルみたいなところ攻めても全然いいかなと。ね、重量的にはどうなんですか、ちょっと軽くなるぐらいですかね。そうですね、そこまで大差はないと思いますね。こっちはサイドそこまで分厚くしてないんで、うん、まあ、
それがまあプラマイ同じぐらいになるんじゃないかなと。ノブが低い分よく転がるという、はい、ランドでもよく使ってますもんね。そうですね、ランドの一番太いタイヤサイズがこの 2.22 ですね。これが収まるという感じです。なるほど。ちなみにこれフレームって、はい、タイヤどこまで入るかって、ですね、あれ確かですね 2.8 や。あ、そんな太いの入るんですか。あれちょっともう要確認ですけど、結構太いのがいけたと思います。で、26は 3.0 までいけるっていうのは覚えてるんですけど。マジっすか、はい、インチダウンを結構想定してるっていう。すげえ、はい。そっちに振ってやるのも面白いですけどね。確かに、ちょっと方向性は変わりますけど。はい、ちょっとスピードはそこまで乗らなく、うん、っていう感じですね。なるほどですね。そのオフロードいけるけどもそれ崩したくないよみたいな時はこれかもしれないですね、はいはい、そう、さっき僕タイヤ、それ僕が勝手に適当に選んできたやつなんですけど、はいはい、これでもあのいいタイヤですよ、はい、全部。次これいきましょう、はいはい、じゃん、グッドイヤー、なんていうんですか、カウンティーアルチメイト、カウンティーアルチメイト。グッドイヤーも最近ちょっと力入ってきてますよね、はい、なんか聞いたところによると自社工場を作ったっていう。そうですね、今まで OEM だったのが、はい、ついに自転車用の工場まで作っちゃったっていう話です、ね、はい、ちょっと本気度が分かってきましたこのサイドの白ロゴ、はい、ホワイトロゴですかね、はい、ホワイトレターホワイトレター、はい、これがもうグッドイヤーといえばこれ、はい、かっこいいですね。F1 の車のタイヤとかによくこう入ってますよね。モータースポーツではモータースポーツも有名なグッドイヤー、はい、この足に羽が生えてるマークも僕結構好きですまあ、このタイヤは、はい、650-50 っていう絶妙なサイズなんですけど、はい、そうですね、センタースリックですね、はい、なんで、まあ、これに変えたら、まあ、明らかに速くなるでしょうですね。オンロードはもう普通にシャーッと、はい、いけそうですよね、はい、でこの若干ブロックがこうサイドに行けば行くほど大きくなっていくんで、はい、ちょっと砂利道みたいなとこ入っても、うん、なかなかグリップしてくれるんちゃうかなというやつですね、はい、これはこれでもこれつけたら劇的に変わりそうですもう雰囲気も変わりますよね。なんかそうですね、今が 2.4 2.4 です。あ、そこもともとついてるの 2.4 ですね。 2.4 です。なんでかなり細身になるかなと、はい、でこのホワイトレターとこのサーリーのこのホワイトレターがなんか合いそうな気がする。確かに、はい、ああ確かにグッドイヤーですね、まあ、これもオンロード砂利道行けるような、タイヤとしていいんじゃないかなと。ちなみにチューブレス、はい、OK です。こっちも一応対応してます。はい、さっき前提はチューブレスですね。あ、そうですね、今チューブありなんでそれがチューブレスになるだけで変わると、はい、さらにタイヤも変わればもっと変わるというところですね、はいはい、じゃあこれ2つ目、はい、あとは、まあ、この辺りもええんちゃいますかね。そうですね、ランパート、ランパート、はい、もう超定番、はい、650-47 ですね。完全スリック、完全スリックですね。これは、あ、そうですね、ランパ、テラベイルってデュラブル仕様とライト&サップルっていう軽量仕様があるんですけど、はい、まあ、こちらはですね軽量仕様のものになります。サイドの厚みがちょっと違うよというタイプです ね。どうせ走りを軽くしたいんだったら、はい、軽い方っていう感じですね。もう完全にオンロードの方に振ってますよね。ツルツルですツルツルなんですけど、はい、やはりその影響はしっかり出るかなと、うん、シグランドで僕300キロ走った時はこのタイヤで行きました。そうなんですね、はい、すごい心地よかったです。なんで、なるほど、ブリッジクラブで300キロ行く時はこれがいい一応これオールロードっていう、はい、カテゴリーのタイヤなんですけど、はい、ブリッジクラブもサーリーからするとサーリーが提案するオールロードバイクなんですよ、はい、メーカーのホームページ見ていただくと、うん、オールロードバイクとしてご紹介されているので、マウンテンバイクのこう見た目なんですけど、マウンテン山をがっつり走るタイプよりかはいろんな道走って楽しもうっていう
タイプかなと思います。コミューター的なやつですね。これ同じ名前ですし、結構相性いいかなと思います。はい、ではあとはですね、タイヤで言うとこれオーケンプラス IRC ですね。これあのこれも47なんですけど、はい、これめちゃ評判いいですね。そうですね、めっちゃいい、安くて軽くてグリップ力ですかね、うん、非常に高いという、チューブレスも、はい、チューブレス結構決まりますよね、IRC、はい、大体調子いいですね。調子いいですね、はい、どういう組み合わせをやっても大体調子いい、うん、オーケン、はい、あんまり悪かった覚えはないですね。ですね、これもさっきのグッドイヤーと同じような感じですよね、はい、感じ、どっちかいセンタースリックで、はい、サイドがちょっと大きめのノブがついてるという、はい、ノブは こっちの方が大きいかな、はい、でこれ、まあ、どう難しいところなんですけど、乗り比べてグリップ力だけで見るとこっちの方が高いような気がする。そうなんですね、はい、グッドイヤーもグッドイヤーも全然いいんですよ、全然良くて、オフロード行ったらこっちあの河川敷とか、はいはいはい、でも舗装路でやったらこっちかな、うん、これ結構ええんすよIRC、まあ、これもホワイトレターですけどね。そうですねまあこの辺りはあの非常にあの相性いいと思います。両方いけるっていう意味ではすごくいいですね。さすが日本のメーカーというだけあって、はい、こんな感じ。なるほど、はい、定番です、はい、で、あとこれ最後、とりあえず持ってきたやつ最後ですね。最後、テラベイルのスパウッド 2.1 と、はい、27.5 の 2.1、うん、これあの前 YouTube と SNS で紹介したグリーンカラーのブリッジクラブにつけてたタイヤで、はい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 、ブロックが結構真ん中に集まってるんですよね、うん、なんで高いのが詰まってますよね、はい、意外とこのブロック系なんですけど結構軽いです、うん、これあのランドにつけてた方もいらっしゃったんですけど、あの評判良かったです、うん、思いのほかこの太いタイヤデビューした時に予想に反して軽かったと、で走りもよう走るっていうので、うんうん、評価が高かったタイヤですね。なるほどですね、これなかなか良いです、はい、これもデュラブルとライト&サップルがあって、はい、ライト&サップルの方がちょっと軽い、軽いですよね、はい、これ軽い方ですね、軽い、このサイドがちょっと軽量化されているというタイプですね、うん、なるほど、これもなかなかええと思います、はい、オールロードですね。まあ、このあたりですかね、ひとまず、ひとまずタイヤ変えると走りは変わるぞという感じですね、はいはい、でまだ、まあ、これをひとまず変えてみて、はい、調子が良くなったらそれでいいんですけど、明らかに変える方法がもう一個、はい、もっともっとって人にもっとっていう場合はこいつ、はい、これ、はい、例のやつですよね、ですね、じゃんじゃじゃじゃん、じゃん、はい、ホイールです。はい、それは何でしょう。これマビックのオールロード SL ロードプラス、はい、650のホイールですね。ですね、これあの面白いのがオールロードなんですよ。はい、なんていうかな、ランドとかツーリングバイクとかによく使われるタイプなんですけど、これ実はブリッジクラブにもすごい良くて、マウンテンバイクはマウンテンバイクで別のマビック あのホイールがあるん で、はい、そうですね、このツーリング系オールロードと言われるシリーズには結構適してるやつですね、うん、でタイヤサイズもあの 2.4 も全然入っちゃうぐらいの。どこまでいけるんでしたっけ。これがですね 2.5 かな、5、まあ、もうちょっといけるかもしれないですね。ちょっとあの互換表情で見ないといけないんですけど、うん、結構布団入るんですね。そうなんですよ、あの以前サーリーのトロールにもこのオールロード使ってたんで、結構いいです。なるほど。でオフロードに振りすぎてなくて、舗装路を走ることも、うん、グラベルを走ることもあの想定している軽量ホイールなんで、
明らかに変わると思います。なるほど。これつくんですか？これつきます。クイックですね。はい、ブリッジクラブが、フロントが100のクイック、はい、で後ろが、141か、135のクイック、はい、これあれですよね、サーリー特有の、はい、何でも使えますよっていう G ノットブースト力技の通常だと138ミリという存在しないですかね、ハブは。そうですね、138は聞いたことないですねで、どっちの2サイズ141と135をどっちも使えるようにど真ん中にサイジングしてる。あ、そういうことですか。141なんじゃなくて、はい、138なんですね。あ、なるほど。で、現状、純正が141のハブが入ってると。あ、そうです、そうです。なるほど。このオールロードシリーズのアダプターを変えると135にできるんで、はい、135にして装着すると。なるほど。えいやって感じですね。クイックのアダプターを追加で買えば、あ、そうです、5000円ぐらいです。1500円ぐらいで使えるということですね。手に入れば、はい、これでもかっこいいんじゃないですかね結構いいと思うんですけどね。いいんじゃないですか。これがこうでしょ、はい、その黄色い ラインがアクセントになって、はい、なかなか。でこれにチューブレス、まあ、リムテープいらないやつなんで、はい、これいいですね、はい、フックレスで軽量なモデルで、はい、まあ、この辺りをですね、まあまあ、例えばこういうのをバシッとつけたら、うん、まあ変わるでしょう。あ、変わるでしょう。まあ乗り心地は変わると思います、はい、これで変わらんかったら一体何やねんっていうところぐらい変わると思いますねなるほど。これで楽に走るわけですね、はい、でこれちょうどここに SL シリーズってアルミの最上級のやつなんですけど、はいはい、もう一個下の普通のやつ、普通のオールロードもあるので、まあ、予算に応じてっていう感じですね。そうですね。こっちがSL が何でしたっけ、11万円、11万円なんですけど、新価格になったら12万1000円かな。なるほど。じゃあ今ある在庫、はい、次入荷時はもう12万円と、はい、なんでもしホイール検討中の人は早めの方がいいと思いますもうどうしようもないんで、はい、はい、それで普通のが5万5万5000円、6万500円かな。6万500円、はい、2万になってると。なるほどですね。もともと在庫やったものは全部売り切れちゃったので、はい、今度は新入荷した価格になりますね、はい、なるほどですね。はい、この辺りから。なんで、まあ、ブリッジクラブもうちょっと走るようにっていう場合は、うん、まずタイヤ、うん、でもっとたらホイールかなと、はい、これでもいったらですね、はい、ギア大きいしたくなるかもしれないです。あ、軽すぎて。軽すぎて、もう竹の下の笑みが、うん、思い浮かぶ。足りんって言ってた。ギアが足りんっていうので、まあ、おそらくフロントチェーンリング大きくなるんちゃうかなっていう。そう、まあ、普通のマウンテンバイクでも32ですからね。ああ、確かにそうです、ね、通常。そうですよね、はい、そうしたら結構軽めになってるんですね、うんうん。なるほど、なるほど。ブリッジクラブ乗ってる方はまずこれですね、はい、これを行くと今後ハッピーになるかもしれない。そうですね、はい、まあ、通常のものでも全然楽しいですけどね、はいはい、というところですね。そうですね、はい、とりあえずこれを軽くするのにどうするんでしたっけ。まずとりあえずタイヤ変えるんでしたっけ、はい、タイヤを、軽量なものにすると。もともとついてるのがトレイル系のブロックなんで、はい、これをまあ、黒関係とかセンターがスリックになったようなちょっと細路に向けたやつにしたる、はい、まあ、チューブレスが前提、はい、でそれでももうちょっと軽くしたいという場合はホイールに目を向けてあげると。なるほど、はい、いっちゃいのはこのワビックのオールロードホイールがいいんじゃないかっていうところですね。はい、はい、分かりました。ではビッチクラブ、そうですね、ちょっと参考にして参考にしていただければ、はい、軽くして走ってみたらいかがかなと思います、はい、で、ブリッジクラブですね、おそらくこの試乗車タイヤ変わるとその違いもですね、はい、ご紹介できると思います。はい、タケちゃんに分かるって言ってもらいましょうか。わ、
ほんまですね。言ってもらいましょう。はい、あのブリッジクラブ店頭で試乗できますんで、はい、ぜひぜひ乗ってみてください。はい。はい、ではブリッジクラブの、はい、もっと軽くするにはどうするかの動画でした。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。